グータラズです。今日はね、前回組んだ ER34 のインテリア、いよいよ完成です。完成したな。イメージはね、目指したのは LFA っていうことなんですけど、これね、本当に言わなかったけどね、イメージしたらね、LFA なんですよね。そのインテリアね、ちょっとイメージして、前々から作ってたんですけどね、ちょっと出来上がったので、ちょっと完成見てみましょう。では解説しながらね、行っていきましょう。そう、エアコンパネルはね、後期用に変えました。後期パネルはね、外気温が測れるんですよね。これに変えて、イージーグラフィックにね、施工してあります。であとはね、下回りだって、このダッシュボードの下の周りはね、下は全部アルカンターラに張り替えてますね。で、メーターは、ニスモメーターですね。ニスモの GTT のメーターですね。あんまりね、GTR にしたくなかったんですよ。なのでハンドルとかステアリングも GTR 用のものはつけてないです、あえて。GTR じゃないからね。そういうのはあんま俺好きじゃないんだよね。そう。パッと見はね、こんな感じ。そう、灰皿を潰してブーストコントローラー。ここにね、前回も言った通り埋めました。ちょっと古いですけどね、新しくしようとも考えておりますんでね。そう、ターボタイマーはね、ここに埋めてあります。全部を埋めたかったんですよ。で、配線をむき出しとかそういうのが大嫌いなんで、全部全て純正であるかのようにね、施工しました。で、スターリングもね、後期用です。これもね、前も言った通り GTR とかはね、用にはしてないです。このスカイラインマークがどうしてもつけたかったんですよ。このスカイラインのマークがどうしてもつけたくてね、あえてね、これにしてます。この辺もね、カーボンのイージーグラフィック、全部施工してね、ほんと綺麗。これやってよかったわ、これ。すごいよかったな。テーマにもあるように、LFA を目指したんですよ。これを作ったのが、もう4、5年前作り出してね。で、今回は手直し、ちょっとリメイクっていう形だったんですけどね。
その当時 LFA がね、近くのディーラーにね、来たんです。その時見たのがね、こういう感じだったの。赤いアルカンターラでさ、で、カーボンパネルをバーってやって、こんなかっけえ車あるんだと思ってさ、それをね、イメージして、遠くを呼びませんけどね。遠くを呼ばないけど、これをイメージして、その LFA をイメージして作り始めたんですよ。この内装はね、特に。で、シートもね、実はこれ安いね、1万円ぐらいのシートです。このわざわざこのグレーのアルカンターラっていうのを探しててね、これがちょうどいいのがあったんでね、これにね、ニスモのパッドをね、つけてます。これは安いシートにね、パッドつけるだけで、ちょっとこう、変わった感じだよね。そう、天井もね、前回張り替えて、で、綺麗にね、剥がれもなく、天井もアルカンターラなんでね、シートといいバランス、色合いもちょうどよくてね、そう、ここだけ GTR なんだけど、これが一番気に食わねえんだよな。あれしかないからね、追加メーターをね、バンバンつけるのが嫌だったんで、あれ1個でね、集約できてるんでね。そう。FC コマンダー、ドリンクホルダーを潰してね、FC コマンダーをここに収納できます。FC コマンダーのボンってついてるのがね、嫌だったんでね、なんとしても収納したかったんですよ。なのでね、ドリンクホルダーを潰しました。そう、ETC はね、隠れるように、ここにね、小物入れのところの上側にね、つけるようにしました。あとはメーターの中、そこもね、アルカンターラ貼ってね、統一感を出すように。で、メーターのパネルもね、イージーグラフィックですね。そう、イルミはね、アンバーに統一です。アンバー色にね、統一してます。もともとこのニスモメーターがアンバーなんでね、俺このアンバーって好きなんですよ。このメーターパネルとかね、アンバーがすごい好きでね、結構このアンバーにしてます。アンバーって楽なんだよね。電球のカバー外せば、すぐアンバーになるんですよ。そうそう、ステアリングはね、加工してね、カーボンにしてもらう予定です。俺この車外のステアリングがどうも嫌いでね、ほんとステアリングはね、純正が好きなんですよ。そう、よく言えばね、あとはやっぱりシートベルトをね、赤にしたいなって思ってるけどね。いかんせんもう金がない。もう金がないからね、多分しばらくできねえだろうな、その辺は。あとはね、リア周りだって、リアシート周りもね、見てみましょう。そのリアのトノカバー、ここもね、赤いアルカンターラでね、貼っつけました。これもね、本当に 4,5 年前にやったそのまんまです。やっぱり赤なんで、色焼けがね、結構あるんですけどね、色焼けもね、一回染め直しました。意外とね、染め直すとね、復活します。赤はね、本当に色焼けるからね。でも赤かっこいい。本当にかっこいいな。全部をね、ここの天井もアルカンターラ、赤いね、生地のとこもアルカンターラ、全部アルカンターラにしました。もともとね、パネルもアルカンターラ貼ってたんですけど、今回のリメイクでイージーグラフィックを取り入れてね、カーボン調に、できるだけ当時の感動を受けたね LFA に、ね、似せたくて、どうしてもこのイージーグラフィックやりたかったんですよ。LFA には遠くね及ばないけどね、ちょっと近づけたかな。でね、このマット、フロアマットもね、これも以前作ってもらった、赤いね、毛足の長いので作ってもらったんですけどね、あれもね、意外と相まって、後回りできたインテリアに仕上がったかなと思います。やっぱステアリングね、カーボンにしたいな。あれ高いんだよな。あとはその辺からステアリングやってシートベルトも赤にしたいんだけどな。とりあえずインテリアね、こんな感じで完成かな。あとはインテリア終わったんで、次は外装に入っていきます。最後ね、やっぱ外装最後にしたかったんですよね。どうしても青空駐車なんでね、結構もう3、4ってめっちゃ高くなってるからね、盗難とかの被害もあるからね、極力何の車か分かんないようにしてあるんですけどね。あとは外装に入って色を塗って、あとはホイール関係だね。ホイールもね、決まってます。ホイールもちょっと色塗ってね、履かせたいなと思ってるんでね。あと完成までパパッと色塗っちゃえばね、できるんでしょうけど、
いかんせん僕らに環境がないので、色塗る環境がないんですわ。青空だからね。おいそれと塗れないのがきついな。まあしょうがない。なんとかなるか。ってことで、今回は内装を仕上げました。仕上げたらね、目標だった LFA にね、ちょっとは近づけたかなと思ってます。次回はね、また冬になって、だんだん寒くなってね、外作業できなくなってるんでね、ジャンク品とか時計とかも増えてきますんでね、また皆さん楽しみにしておいてください。本日もご視聴ありがとうございました。